暴食のアナテマラランセム、土軸待望のフィニッシャーです。オーラによる場持ちの良さがあり、さらに破壊された時に土が2以上あれば復活する効果と、超進化で2面破壊ができる優秀な除去能力を持っています。土を十分貯めていれば、複数回の処理の圧を相手にかけることができ、SEP を残しておけば、相手の展開の抑制にもつながります。スペルウィッチでも利口を使うことで最低2回の復活ができ、クオン・オーバーディメンションの裏に触れない詰め札として採用の余地がありそうです。今流行りのハイブリッドウィッチがさらに勢力を伸ばしそうです。